春日部つむぎのゲーム作ってみよう。親愛なる視聴者の皆様、こんにちは。どうも、春日部つむぎです。今回は、近接攻撃を作ってみようと思います。何気にアミアルエンジンで最初にやることの一つですよね。懐かしさも含めて動画にしてみました。ソード武器持たせてみた。その1近接攻撃。早速、作ってみましょう。1、近接攻撃の攻撃範囲。近接攻撃時の攻撃範囲をアクタとして作成します。右クリック、ブループリントクラス、アクタ。名前を BP メレイアタックにします。ファイルを開きます。イベントグラフに移動します。1-1、マルチボックストレースの実装。ボックストレースで攻撃範囲を指定します。マルチボックストレースバイチャンネルノードを配置します。イベントビギンプレイノードにつなぎます。ドローでバックタイプを一旦フォーギュレーションにします。マルチトレースは複数対象をトレースできます。アウトヒットより、方位1ループノードを配置します。ここをフォーループノードにすると、ヒット回数を指定できます。今回は方位1ループノードで全てを対象にします。アレインエレメントより、ブレイクヒットリザルトノードを配置します。1-2、開始位置と終了位置。ボックストレースの開始位置と終了位置を指定します。開始位置はキャラクターの前方150の位置にします。ゲットプレイヤーキャラクターノードを配置します。ゲットプレイヤーキャラクターノードより、ゲットアクターロケーションノードを配置します。ゲットアクターロケーションノードより、アドノードを配置します。ゲットプレイヤーキャラクターノードより、ゲットアクターフォワードベクターノードを配置します。ゲットアクターフォワードベクターノードより、マルチプライノードを配置します。下のピンを 150.0 にします。アドノードにつなぎます。アドノード、マルチボックストレースバイチャンネルノードのスタートピンにつなぎます。終了位置はキャラクターの前方350の位置にします。ゲットアクターロケーションノードより、アドノードを配置します。ゲットアクターフォワードベクターノードより、マルチプライノードを配置します。下のピンを 350.0 にします。アドノードにつなぎます。アドノード、マルチボックストレースバイチャンネルノードのエンドピンにつなぎます。マルチボックストレースバイチャンネルノードのハーフサイズを 50.0、50.0、16.0 にします。一旦コンパイルして保存します。レベルに配置します。起動してみましょう。キャラクターの前方に四角いボックスが表示されましたね。これが攻撃範囲です。この中にエネミーがいると攻撃がヒットします。1-3、攻撃対象判定。BP メレイアタックを開きます。トレースの対象をエネミーだけにします。ブレイクヒットリザルトノードを展開します。ヒットアクターより、アクターハズタグノードを配置します。アクターハズタグノードは、アクタのタグ配列に指定された名前タグが含まれているかを確認します。タグをエネミーにします。アクターハズタグノードより、ブランチノードを配置します。方位1ループノードのループボディにつなぎます。1-4、攻撃サウンド。攻撃時のサウンドを実装します。サウンドを鳴らす場所はこのアクタがある場所にします。ゲットアクターロケーションノードを配置します。ゲットアクターロケーションノードより、プレイサウンドアットロケーションノードを配置します。サウンドを指定します。イベントビギンプレイノードのすぐ後ろに配置します。1-5、ヒットエフェクトとサウンド。攻撃がヒットした時のエフェクトとサウンドを実装します。スポーンエミッターアットロケーションノードを配置します。ブランチノードのトゥルーにつなぎます。エミッターテンプレートにエフェクトを指定します。ヒットエフェクトが表示する場所は、トレースがヒットした場所にします。ロケーションピンをブレイクヒットリザルトノードのインパクトポイントピンにつなぎます。ブレイクヒットリザルトノードは長いので閉じます。プレイサウンドアットロケーションノードを配置します。スポーンエミッターアットロケーションノードにつなぎます。ヒット時のサウンドを指定します。ロケーションピンをブレイクヒットリザルトノードのインパクトポイントピンにつなぎます。1-6、余ダメージ。攻撃がヒットしたアクターにダメージを与えます。アプライダメージノードを配置します。プレイサウンドアットロケーションノードにつなぎます。ダメージドアクターピンをブレイクヒットリザルトノードのヒットアクターピンにつなぎます。ベースダメージを 100.0 にします。1-7、イニシャルライフスパン。このアクターがレベルに配置された時の寿命を設定します。
コンポーネントパネルでセルフを選択します。詳細パネル、イニシャルライフスパンを 0.3 にします。0.3 秒後にこのアクターが消えます。コンパイルして保存します。2、操作キャラクターに実装。BP サードパーソンキャラクターを作業フォルダに複製します。名前を BP ストライクアタックキャラクターにします。ワールドセッティングパネル、デフォルトのコーンクラスを BP ストライクアタックキャラクターにします。BP ストライクアタックキャラクターファイルを開きます。左クリックすると攻撃するようにします。レフトマウスボタンノードを配置します。2の1、攻撃制限判定。攻撃中に攻撃ができないように制限をします。変数アタックリミット、ブーリアン型を作成します。変数アタックリミット、ゲットノードを配置します。変数アタックリミット、ゲットノードより、ブランチノードを配置します。レフトマウスボタンノードのプレスドにつなぎます。攻撃中はトゥルーに処理が流れます。攻撃中でないときはフォールズに処理が流れます。変数アタックリミット、セットノードを配置します。有効にして攻撃中にします。フォールズにつなぎます。2の2、攻撃制限の解除。攻撃が終わるタイミングで攻撃制限を解除します。ディレイノードを配置します。デュレーションは DT メレイアタックのライフスパンが 0.3 なので、それより長く設定します。デュレーションを 0.5 にします。変数アタックリミット、セットノードを配置します。無効にして攻撃中でないにします。ディレイノードにつなぎます。2の3、アタックレンジのスポーン。作成した BT メレイアタックをスポーンします。カスタムイベント EV メレイアタックを作成します。攻撃制限の解除の前に EV メレイアタックを呼び出します。スポーンアクターフロムクラスノードを配置します。カスタムイベント EV メレイアタックにつなぎます。クラスで BT メレイアタックを指定します。コリジョンハンドリングオーバーライドをオルウェイズスポーンイグノアコリジョンにします。2の4、スポーン1の取得。スポーンする位置は操作キャラクターの位置にします。スポーンアクターフロムクラスノードのトランスフォームよりメイクトランスフォームノードを配置します。ゲットアクターロケーションノードを配置します。ロケーションにつなぎます。コンパイルして保存します。起動してみましょう。左クリックしたら攻撃しているようですね。3、アニメーションの実装。ソードで攻撃するアニメーションを実装します。3の1、アニメーションモンタージュの作成。使用する攻撃用のアニメーションシーケンスは、事前にミクサモよりアニメーションをダウンロードしています。アニメーションシーケンスを右クリック、作成する。アニメモンタージュを作成でアニメーションモンタージュを作成します。3の2、アニメモンタージュの実装。操作キャラクターにアニメモンタージュを実装します。BP ストライクアタックキャラクターを開きます。攻撃制限判定のすぐ後ろに実装します。プレイアニメモンタージュノードを配置します。前の処理と後ろの処理につなぎます。アニメモンタージュに使用するアニメモンタージュを選択します。インプレイレートを 3.0 にします。コンパイルして保存します。起動してみましょう。ちゃんとアニメーションしてますね。4、武器の実装。操作キャラクターの右手に武器、ソードを持たせます。操作キャラクターを開きます。4の1、ソケットの追加。詳細パネル、メッシュ、スケルタルメッシュアセットをダブルクリックして開きます。スケルトンツリー、ハンド R を右クリックして、ソケットを追加します。ハンド R ソケットを選択します。ハンド R ソケットを右クリック、プレビューアセットを追加で、操作キャラクターに持たせたい武器、ソードを選択します。位置の調整をします。保存して閉じます。4の2、武器ブループリントを作成。武器のブループリントを作成します。右クリック、ブループリントクラス、アクタ。名前を BT ウェポンにします。ファイルを開きます。コンポーネントパネルより、スタティックメッシュまたはスケルタルメッシュを追加します。今回はスケルタルメッシュを追加します。名前をウェポンにします。詳細パネル、メッシュ、スケルタルメッシュアセットで持たせたい武器、ソードを選択します。詳細パネル、
コリジョン。コリジョンプリセットをノーコリジョンにします。コンパイルして保存します。4-3、操作キャラクターに武器ブループリントを実装。操作キャラクターにウェポンブループリントを実装します。BT ストライクアタックキャラクターを開きます。コンポーネントパネルでメッシュコンポーネントを選択します。プラス追加より、チャイルドアクターコンポーネントを追加します。名前をウェポンアクターにします。詳細パネル、ソケット、親ソケットで、ハンド R ソケットを選択します。攻撃モーションをすると武器を持つようにします。レフトマウスボタンノードを配置します。変数セットウェポンアクター、アクタのクラス参照型を作成します。変数セットウェポンアクター、ゲットノードを配置します。変数セットウェポンアクター、ゲットノードより、is valid クラスノードを配置します。is valid クラスノードより、ブランチノードを配置します。レフトマウスボタンノードのクレスドにつなぎます。武器を持っていれば、トゥルーに処理が流れます。武器を持っていなければ、フォールズに処理が流れます。シークエンスノードを配置します。武器をセットします。変数セットウェポンアクター、セットノードを配置します。シークエンスノードにつなぎます。BT ウェポンを指定します。コンポーネントパネルより、ウェポンアクターコンポーネントを配置します。ウェポンアクターコンポーネントより、セットチャイルドアクタークラスノードを配置します。インクラスを変数セットウェポンアクター、セットノードにつなぎます。武器所持時のサウンドを実装します。ゲットアクターロケーションノードを配置します。ゲットアクターロケーションノードより、プレイサウンドアットロケーションノードを配置します。前の処理につなぎます。サウンドで武器所持時のサウンドを指定します。コンパイルして保存します。起動してみましょう。攻撃すると操作キャラクターが武器、ソードを持つようになりましたね。攻撃対象の実装。攻撃対象となるキャラクターを作成します。操作キャラクターを複製します。名前を BT エネミーにします。ファイルを開きます。イベントグラフをすべて削除します。変数をすべて削除します。ウェポンアクターコンポーネントを削除します。フォローカメラコンポーネントを削除します。カメラブームコンポーネントを削除します。操作キャラクターと区別できるようにマテリアルを変更します。メッシュコンポーネントを選択します。詳細パネル、マテリアルを変更します。トレースに応答するようにします。コンポーネントパネルより、カプセルコンポーネントを選択します。詳細パネル、コリジョンプリセットをカスタムにします。ビジビリティをオーバーラップにします。タグを設定します。コンポーネントパネルより、セルフを選択します。詳細パネル、アクタ、タグズでエレメントを追加します。インデックス0をエネミーにします。その1、非ダメージ処理。ダメージを受けた時の処理を実装します。イベントエニーダメージノードを配置します。変数 HP、フロート型を作成します。一旦コンパイルします。エネミーの HP を100にします。変数 HP、セットノードを配置します。イベントエニーダメージノードにつなぎます。変数 HP、ゲットノードを配置します。変数 HP、ゲットノードより、サブトラクトノードを配置します。下のピンにイベントエニーダメージノードのダメージピンをつなぎます。変数 HP、セットノードにつなぎます。HP が0になった時の判定を実装します。サブトラクトノードより、レスイコールノードを配置します。出力ピンより、ブランチノードを配置します。ブランチノードを変数 HP、セットノードにつなぎます。HP が0になればフォールズに処理が流れます。HP が0になった時は、デストロイするようにします。ディレイノードを配置します。ブランチノードのトゥルーにつなぎます。デストロイアクターノードを配置します。ディレイノードにつなぎます。コンパイルして保存します。BT エネミーをレベルに配置します。起動してみましょう。BT エネミーが倒せましたね。6、武器の収納。攻撃していないときは武器を収納します。操作キャラクターを開きます。カスタムイベント EV ウェポンタイマーを作成します。6-1、武器収納タイマー。タイマーを設定して3秒後に収納するようにします。セットタイマー by ファンクションネームノードを配置します。カスタムイベント EV ウェポンタイマーにつなぎます。フ
ファンクションネームをこの後作成するカスタムイベント EV ウェポンホールディングにします。タイムを 1.0 にします。ルーピングを有効にします。1秒おきにカスタムイベントがループするようになります。リターンバリューを右クリックして変数へ昇格します。名前をタイマーにします。6-2 武器収納処理カスタムイベント EV ウェポンホールディングを作成します。攻撃中かどうかを判定します。変数アタックリミットゲットノードを配置します。変数アタックリミットゲットノードよりブランチノードを配置します。カスタムイベント EV ウェポンホールディングにつなぎます。攻撃中はトゥルーに処理が流れます。攻撃していないときはフォールズに処理が流れます。6-3タイマーカウント攻撃していないときはタイマーをカウントします。変数ウェポンカウントインテジャー型を作成します。変数ウェポンカウントセットノードを配置します。ブランチノードのフォールズにつなぎます。変数ウェポンカウントゲットノードを配置します。アドノードを配置します。下のピンを1にします。変数ウェポンカウントセットノードにつなぎます。6-4タイマーの停止とカウントの初期化攻撃中の時はタイマーを停止してカウントを初期化します。変数タイマーゲットノードを配置します。変数タイマーゲットノードよりクリア&インバリデートタイマーバイハンドルノードを配置します。ブランチノードのトゥルーにつなぎます。変数ウェポンカウントセットノードを配置します。下のピンを0にします。クリア&インバリデートタイマーバイハンドルノードにつなぎます。6-5収納判定カウントが3になれば武器を収納します。変数ウェポンカウントセットノードよりグレーターイコールノードを配置します。下のピンを3にします。出力ピンよりブランチノードを配置します。変数ウェポンカウントセットノードにつなぎます。カウントが3になればトゥルーに処理が流れます。6-6武器収納サウンド武器収納時のサウンドを実装します。ブランチノードのトゥルーよりシークエンスノードを配置します。ゲットアクターロケーションノードを配置します。ゲットアクターロケーションノードよりプレイサンドアットロケーションノードを配置します。シークエンスノードにつなぎます。サウンドで武器収納時のサウンドを指定します。6-7ヌル武器のセット武器を収納するときはウェポンアクターにヌルをセットします。ディレイノードを配置します。シークエンスノードにつなぎます。変数セットウェポンアクターセットノードを配置します。これには何も設定しません。ディレイノードにつなぎます。コンポーネントパネルよりウェポンアクターコンポーネントを配置します。ウェポンアクターコンポーネントよりセットチャイルドアクタークラスノードを配置します。インクラスを変数セットウェポンアクターセットノードにつなぎます。6-8タイマーの停止とカウントの初期化武器を収納したときはタイマーを停止してカウントを初期化します。タイマーの停止とカウントの初期化をコピーして貼り付けます。シークエンスノードにつなぎます。6-9武器収納タイマーの呼び出しメレイアタックスラッシュの最後で武器収納タイマーを呼び出します。武器の所持の最後で武器収納タイマーを呼び出します。コンパイルして保存します。起動してみましょう。攻撃していないときは3秒後にはちゃんと収納しましたね。設定ファイル武器にコリジョンをつけるタイプより攻撃が当てやすくなりましたね。武器の大きさよりも攻撃範囲を広くするメリットは操作の簡略化。攻撃範囲が広いとプレイヤーが敵を狙う精度に対して寛容になります。
これにより、初心者でも扱いやすくなり、ゲームの楽しさを損なうことなくプレイできるようになります。爽快感の向上。一度に多くの敵を攻撃できると、プレイヤーは大きな爽快感を得られます。これにより、ゲームのエンターテインメント性が高まり、プレイヤーの満足度も向上します。ゲームバランスの調整。ゲームデザインの観点から見ると、武器の攻撃範囲を広くすることで、特定の武器が過度に強力になるのを防ぎつつ、ゲーム全体のバランスを保つことができます。だそうです。はい、それでは、今回の動画はここで終わります。興味がある人は高評価とチャンネル登録お願いします。じゃあ、バイバイ。